まもなく9番線に6時37分発滝川行き普通列車、6時58分発滝川行き普通列車が到着いたします。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側に下がってお待ちください。まもなく9番線に列車が到着します。ご注意ください。